良いところでお会いしましたね、マスター。はい、越後の軍神、長尾景虎です。言わずと知れた戦国最強大名でもあります。それはともかく、はい、これをどうぞ。名付けて、毘沙門天チョコ。話は信長に聞いています。何やら今日は思い人にチョコレートを渡し、気持ちを伝える日とかなんとか。確かバレンタインでしたか。私にはいまいちよくわからない催しですが、こういうのは形が大事ということですよね。そうだ、マスター、ちょっと私にお付き合いいただけますか。では失礼して。参れ、宝鐘つきげ。さあ、私の後ろに捕まってください。振り落とされないようご注意を。かけよ、宝鐘つきげ。毘沙門天の加護像あり。いざいざ、毘沙門天がレシフトつかまつる。進め。気がつきましたか、マスター。すみません、少し本気でかけてしまいました。適当に飛び込んだので、どこがどこやら。それはともかく、せっかくのバレンタインとやらですし、どこか静かなところでチョコレートを食べていただこうかと思いまして。それに、じゃじゃーん、食堂からくすねてきた南蛮のお酒とこのお塩。せっかくですし、私も雪見酒としゃれ込みます。はい、どうぞ。一応私の手作りですので、味わって食べていただければと思います。それでは私もご相伴に預かりまして。やっぱりお酒にお塩はたまりませんね。ささ、マスターもどんどんチョコレートを食べてくださいね。私も負けずに楽しみますので、お気になさらず。毘沙門天がいざ、いただきます。ふう、少し飲みすぎましたかね。マスターは寝てしまいましたか。ここのところだいぶ疲れていたようですし、少しはゆっくりしても罰は当たらないでしょう。それにしても、まことに不思議な人間ですね。利天の化身と謳われ、親兄弟や家臣にも恐れ敬われたこの私ですが、かように私とまみえる人間は見たことがありません。かように無力で弱き者でありながら、かように前へと進み続ける、断りではなく己がい
ただそれのみにて。おや、起こしてしまいましたか。すみません。あんまりお酒が美味しかったもので、つい声を出してしまいました。さて、皆も心配している頃合いでしょうし、そろそろ戻るといたしましょうか。参れ、報酬つけげ。さあ、私に捕まって。遅くなってしまいましたし、急いで戻るといたしましょう。え、お酒ですか。大丈夫ですよ。実のところいくら飲んでも酔うことはないんです。さあ、行きますよ。かけよ、宝鐘つきげ。毘沙門天の加護像あり。進め進め。はい、承知していますよ。万事この軍神にお任せあれ。ええ、万事お任せあれ。これでよい、これで。ええ、これでよいのです。毘沙門天よ、これが人というものであるのなら、私は人がわからぬでも構いません。ああ、わからぬでも構わぬ。